ーって社長が言うだから、俺がねみたいな、お前かい。とりあえずね、目標がね、50本作るのが今の目標だよ。あの人のチャンネル聞いた？何追ってくる。で俺あれから俺は降りるときシーンとしとったけどね今一撃でいや白目の真っ白さほら
うどんです。